こんにちは。ナビゲーターの東條朝香です。対中政策を強固に進める米国ですが、今回、大統領選挙中に中国に対する警告とも思われる警告が行われました。戦略爆撃機の中国への侵入です。では、どんな作戦だったのか、詳しく話していきますね。たまには、逆の立場になった方がいいかな。2020年11月27日、香港メディアのサウスチャイナモーニングポストは、アメリカ空軍の B-1B 戦略爆撃機2機が中国の防空識別圏に侵入したと報じており、アメリカによる中国牽制の示威行為だとみられる。サウスチャイナモーニングポストは、この情報を民間の航空機、追跡サービスであるエアクラフトスポットから引用しており、それによれ、バ B-1B 戦略爆撃機2機はアメリカのグアム島から発進したという。グアム島のアンダーセン基地から発進した B-1B 戦略爆撃機2機は、空中空輸機2機も追反させており、これらからの空中給油を受けながらまず北西の日本方面に向かい飛行、以後、台湾方面の西へ向かった。そして、その方向のまま、東シナ海の中国が設定している。防空識別圏に侵入した模様で、この動きを受けた中国空軍は、戦闘機2機をスクランブル発進させ、B-1B 戦略爆撃機2機に警告を発したという。中国軍は、今回の B-1B 戦略爆撃機2機が侵入した東シナ海をはじめとして、南シナ海、渤海などの4カ所で、この当時、同時に軍事演習を敢行しており、それらに向けたアメリカの牽制行動だと思われる。ことに、2020年9月以降、台湾領空への中国軍機の侵犯行為は多発しているが、台湾空軍主力の150機の F-16A-B ブロック20戦闘機は、1990年代調達の機体につき、老朽化が激しく、ちょうど訓練中の事故発生から飛行停止中だ。こうした台湾の防空面での危機的な状況もあり、アメリカ空軍は今回、B-1B 戦略爆撃機2機を中国の防空識別圏へ侵入させたと見られており、台湾へのアシストを狙った行動だったのだろう。サウスチャイナモーニングポストは、今回の件をアメリカが B-1B 戦略、爆撃機ほどの大型の軍用機にこのような飛行をさせることは稀であり、かなり直接的な中国への警告だと推察している。B-1B 戦略爆撃機は1970年代に旧ロックウェル社が開発した戦略爆撃機であり、現在は吸収したボーイング社が供給しているが大型の爆撃機として、稀有な可変翼を持つことで知られている機体だ。まず、4機が試作機 B-1A として製造されたが、今回の B-1B はその改良、量産型として登場し、1986年の実戦配備から、現在まで200機が収益、1990年代に、米ソの冷戦構造が終了したこともあり、未だ現役を続行している。B-1B 戦略爆撃機は、
乗員4名、全長 44.81m、全幅最大 41.67m、最小 23.84m、全高 10.36m。エンジンターボファン4機、爆弾搭載量機内 34.02トン、機外 26.7 トンを誇る。この機体で最高速度は約マッハ 1.25、 航続距離約12000km。胴体内には3つのウェポンベイを持ち、自由落下式の無誘導爆弾から精密誘導の爆弾、各種巡航ミサイルまで運用可能だ。B-1B 戦略爆撃機は、2001年のアフガニスタン紛争をはじめとして、2003年のイラク戦争、2011年のリビア内戦、2015年、2018年のシリア内戦など、複数の中東方面での豊富な実戦投入経験を持っている。ただし、当時の米ソ冷戦終結の時代背景もあり、1994年には第二次戦略兵器削減条約、スタート、II の制限対象となったため、現在配備されている。機体は、前機が核兵器運用能力は有していない。B-1B 戦略爆撃機は、航空自衛隊も F-15J イーグル戦闘機への搭載のため、調達を進めているジャスムやルラスム等の巡航ミサイルも、運用可能であり、空対地、空対艦攻撃に使用可能だ。ジャスムは正確にはジャスム ER であり、その最大射程距離約 925km に及ぶ空対地攻撃が可能な性能は、敵の射程距離外から攻撃を行うスタンドオフミサイルだと防衛省は表現している。ルラスムは空対地巡航ミサイルであるジャスム ER をベースに空対艦巡航ミサイルへと発展させたものであり、ジャスム ER 同様の敵艦向けのスタンドオフミサイルと考えることができる。なお、ジャスム ER はすでに2016年よりさらに射程距離を2倍以上となる約 1900km まで延伸した新型のジャスム XR の開発も進められており、いずれ日本でも調達されると考えられる。ただこれらジャスム系の巡航ミサイルは射程距離の延伸は確実に進んではいるものの、速度そのものは以前亜音速の巡航ミサイルであり、その速度ゆえに敵から迎撃される可能性は依然として残る。2020年9月には中国の SNS 上に中国空軍が投稿した動画が出回り、それは同空軍の H6 キロ爆撃機がグアム島のアンダーセン基地とおぼしき目標を空対地巡航ミサイルで攻撃する内容となっていた。これが実際に可能となれば、今回のようなグアム島のアンダーセン基地からの B-1B 戦略爆撃機発進は困難となるわけだが、すでにアメリカ自体もこれを憂慮し、戦略爆撃機を本土に戻す動きをしている。今後は、こうした長距離巡航ミサイルの長射程化や極超音速化の影響で、従来のようなアメリカ軍の持つ攻撃力が危ぶまれる事態が深刻化していく可能性が高いだろう。